いいお客いないかな。歩いて帰れ、ザコ野郎が。ご乗車ありがとうございます。お客さん、この先は行き止まりですよ。すみません。安全な場所で U ターンしてください。歩いて帰れ、ザコ野郎が。お客さん、この先は行き止まりですよ。そこに園田さんの家あるから、庭突っ切ってくれや。ご乗車ありがとうございます。お客さん、今は全車禁煙でして。申し訳ありません。電子タバコも控えておきます。歩いて帰れ、ザコ野郎が。お客さん、今の時代は全車禁煙でして。おっと、我々。灰皿ないな。ご乗車ありがとうございます。タクシー代は経費で落ちるんですか？はい、事前に申告済みです。歩いて帰れ、ザコ野郎が。タクシー代は経費で落ちるんですか？しゃーないの、お前。タクチケ白紙で渡しようから好きな金額書いてあるや。どこまででも行きやすぜ、兄貴。